今回はホワイトソースに塩味をつければ同じ材料で飼い主さんも同じメニューを楽しめるハロウィンゴロゴロかぼちゃグラタンです。材料です。かぼちゃ 70g、 鶏むね肉 70g、 じゃがいも半分、いんげん 10g、 松の実15粒、ココの実3粒、チーズ少々、サニーレタス半枚、カラートマト1個から2個、ホワイトソース 35g となっています。下準備です。松の実は細かく、ココの実はぬるま湯につけて柔らかくして細かく、いんげんは茹でて細かく、鶏むね肉は一口大にカットしておきます。かぼちゃはさいの目に切って茹でておいて、じゃがいもは茹でてマッシュしておきます。オーブンはあらかじめ180度に温めておいてください。もしこの動画を楽しんでくれたらチャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。じゃあまた。